ちゃいけど、これイワナ？お、イワナや。やったー。あかんか。もう一回投げようか。開放を掘り込みたいねんな。難しいよな。どうよ。あかんか。次。ちょっとあれやな。巻いてるところが良さそうやな。ちょっとサイズアップちゃう？イワナやん。やったー、イワナやー。嬉しい。かわいい。やったー、かわいい。きれい。写真撮ります。こここうへん？うそーん。あかんな。ちょっと流れがパッてなってるとこが良さそうやな。早いとこより。あんなとこと、あそこといいやん。イワナが隠れやすい感じになったな。こうへんか。バイク通った。よし。よし。あそこ釣れそうなんやけどな。
マジか。流れの中で不安な。あ、降ってきた。降ったな今。もう一匹おればええけど。見えんな。追ってるわ。逃げたか。逃げてきたのか。おるなおるな。そう、一匹目バラしたんよくないか。多分そこそこええサイズおるな。うわっ、また口使ったやん。うわー、フックやばいから帰るめんどくさいな。ここめっちゃいいんやけどな。よいしょ。がないな。もうあかんか。ちょっと右目。どうあ、やった。これはあかんかった。諦めないと。あかんね。流れ早すぎるよな、多分。あそこめっちゃ良さそうなとこ見つけた。お、カエルの卵だ。気持ち悪い。あれちょっと触りやんのがきついよな。別に触れたらいいんやけど、カエルがおるぐらいは。よいしょ。あんま思いっきり立ちたないよな。足元でびっくりした。もう見てなかったよ。まあまあええかな。どこおったんよ。あれは釣れた。イエイ。好きそう。おるんじゃん。いや、見えへんか、さすがに。近づきたくない。おう。
れたよっ。やっぱおったイワナ。よし。ああ、まあええかも。綺麗な君の手でちっちゃい。あ、取れた。外れた。イワナさんだね。まだ来るかな。そう。針刺さったんか。来たー。はいやー、ちっちゃい。マジやんかったよ。こっち来たもんミスだ。はい、かわいい。ありがとう。めちゃくちゃかわいい。あ、やばい。お前ら閉まる。おーい。リリースしようか。流れてった。よし、イワナ。イワナ綺麗な色やなこいつ。最高。ありがとう。よし、あそこから入っていきたいんやけどな。無理やな。
対下から追ってきてなかった今。黒いの見えた。登らなあかんかな。フォークかわいそうやな。きたー。 A サイズちゃう？これ絶対取りたい。あ、A サイズや。やったー。おっしゃー、きたー。帰ろ。よし、うわ、よっしゃ、来た。危ねえ。うわ、でかっ、尺いったやろ。うーわ、えぐいえぐいえぐい。うーわ、ついにやったやろこれ。やば。動かんといてほしい。写真マジ撮らして。あなたは 100% 写真よ。うわー、パワーえぐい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 。はいはいはい。わ、えぐ、ちょっとよし。ごめんごめん。もうでもお前水にはもう戻さんよ。